はい、どうもです。 KOF14 年集大戦研究実況プレイの29回でございます。今回はユリおっす。ユリ坂崎さんですね。ユリは、14で声優変わった勢の中では結構まあがっつり変わった方ですね。まあちょっとね、ユリはね、俺は前の堀江香織さんの声がめっちゃ好きだったんで、まだ違和感あるんですけど、まあまあ、まあまあまあですわ。角間さんもいいですわ。はい。なんでもいいんですけど。ユリね、結構強いキャラだと思うんだけど、俺個人的には、13でユリメインで使ってたんで、ちょっとね、だいぶ性能がちょっとね、違ってて違和感あって、なかなか、使えない、なかなかうまいことがいかなくて、最初はね、全然使えなかったんですよね。まあちょっとその辺も、の違いもちょっと説明していくんで、とりあえず行きますわ。まあ鬼張りて、まあ、おなじみの鬼張りて。で、D 投げが、サイレント投げが復活しまして、さて今両方鬼張りてだったんですけど、サイレント投げって何がサイレントなのかよくわかんないですけど、これ相変わらず、一応画面端ならちょっと先に動けるんだな。中央だと離れちゃいますね。うん、はい。で特殊技遠翼ヒップアタック、まあ、結構性能いいですね。これリーチあってから駒投げが多分めり込めば入るのかな。なんかちょっと距離が難しいんですけど、遠すぎても近すぎても多分ダメだと思うんだけど、まあ、中段で単発中段、キャンセルダースト中段じゃない。なんか前のバージョンバグでなんだっけ、小島家だっけ、なんかやんと中段のままだったりとかいうバグがあったんですけど、それは治ってますね。今回は強パン前繋がらないっすね。多分画面端でも繋がらないっす。13はね、発動中に強パン前エラー要件、強パン前エラー要件のループがあったんですけど、あれはなくなった。もう完全に単発ガード崩し技になった感じですかね。これは入る。これは入る。こっから前は無理ということで。シャガー強パンがすごい強いっすね、これ。量の射撃強化の500万倍ぐらい強いですね。リーチと発生と、まあ、上も強い、キャンセルも余裕でかかる、まあ、まあ全体的に強いです。で、ユリ雷神脚、これ13からの技ですけど、13よりもスピードは速いですね。間違いなく発生が速いのかな。ただめくり判定は弱くなった。めくり判定は弱いです。ただでなくはないんだけど、まあ狙ってめくるのは無理ぐらいの弱さですね。であとダメ当たった時の、 相手の硬直も短いですね。13はもう真上から当てて小足入ったんですけど、もうほぼ無理だね。うん、まあしゃがんでるとこに入れば、あでも真上からで無理だな。低めで出さないと繋がらない。小足がギリ繋がる。小足かアッパーか。うん、まあ雷撃ぐらいの、スト4の雷撃ぐらいの感じですかね。足元狙って踏めって感じですかね。うん、ガードはしゃがみガードでいきます、もちろん。まあ、13よりはこの技は弱くなったと思う。早いけどね。早いね。ガード揺さぶることはできますけどね。はい。で、あ、ちなみにこの技は、キャンセルでは出ないのか、今回は。今回出ないのか。そっか、13の時はパンチ系はキャンセルで出せたんですけどね。うん。で、さだだ、まあ、多いです。ユリはなんか優遇されてて、必殺も超飛も特殊技も多いですね。
貢献、これまた多分量の貢献よりだいぶ優遇されてる、量より絶対強い貢献です。13の時は逆でね、量の貢献は強くて有利な弱かったんですけどね、完全に立場逆転しましたね。まずちょっとね、見づらいね、ちょっとエフェクトがでかい。強行剣はまあ牽制で振るぐらいですかね、画面端で浮かせてから当てるぐらいでコンボにならない、まあ、これは最初あの13と一緒なんで、あのレンガにならない連携として強パン貢献を使って、当たってたら確認して小足当てるとかね、強パンの疲労とか画面端の固めで強い技ですね。あのこのぐらいの距離の強行剣連発はマジ強いですよね。まあ、ジャックも強いか、ジャック貢献マジで強いんで、当たってたら13より追撃しづらいか、まあでもできるよね。小足がちょっとだけ弱くなったんで、うん、まあいいや。で、あとジャックは強パン貢献なしだと、ちょっとユリ時間かかりそうですね、これ。 DX はまあ発生早く、リーチ長く、ダメージ高い、ジャックからつながる。まあでもそんな治療技から直で使うような技じゃないですね。浮かせて追撃でダメージ伸ばす使い方の方が多いかな。ユリのね、発動コンボは結構もう固定されてるんで、もうこれだけやれみたいな感じなんで、 EX 技使う技ももうだいたい固定されてますね。で、クーガ、ユリチョアッパ、これはまあ弱も弱強、まあ多分13とほぼ一緒で、弱は完全無敵、完全全身無敵だと思う。おお、すごい当たり方、結構くぐりやすいかも、前に出るんでくぐってスカることがあるかもしれない、めくり落とそうとすると。うん、まあコンボのコンボにも使えるんですけど、まあ、弱はパナシとか対空ですね。ね、弱は。で、今日はコンボ用。ダメージも高いんで、まあ、コアコア、立ちコアからですかね。と、セイト。ユリの小技の刻みなんですけど、最初のバージョンこれで確か4発入ったんだっけ、なんか。今も入んないんですけど、ただあのコア、タチコパ、コア、タチコアってやるとこれ4発入るんですよ。まあアリスとかでもやったけど、この連キャンの1段目がやっぱ前に進むんですよね。ユリも壊しで立ち A、壊し、タチコアってやるといけますので、これでこれ別にガードされてもね、ここまで入れ込んで OK なんで、ガードされてたら、まあ、まあこうするとかね、そういう使い方、様子見て出しだけになっちゃったけどとか、まあそういう使い方ですかね。うん、でクーガね、クーガの EX 版、 EX 版はダボーですね。ダボーすげえ横に飛ぶね、これ多分ね初見反撃にするんですよね。でまずダメージが177って結構あるのと、まあ、浮かせてからの追撃で使うことが多いんだけど、単純にダメージだけだったら別の技の方がいいんだけど、ダボーの当てた後のちょっと状況が結構いいんですよね。この後の大ジャンプ攻撃が結構いい角度でこうなるんですよ。今相手、ね、立ちガードにするとどうなんだろう、難しいか。まあ表か、今のはめくりと
台形を出す速さが速いか遅いかで表裏をこっちで選べるんですよね。これがね相当えぐいですね。まあ前提すりゃいいんだけど、多分ユリならなんか仕込めるじゃないかな、わかんないけど、仕込めるダッシュ仕込みとかでもいいのかな。前転をくれるダッシュ仕込み見ながら、ダッシュ仕込みながら強パン入れるのかな。できるかな。まあなんかできると思います。読めばできると思います。それは。うん。っていう、まあとりあえず、置き攻めの状況がいいと。いうので、多分 EX クーガーで俺は、とどめじゃねえか。本物締めは結構強いと思いますね。はい。で、サイファー。まあ置き対空、地上の牽制を、潰したり潰さなかったり、潰したり潰さなかったり、今日サイファーは完全に置き対空がね、もう飛んできそうなところを一点読みして置いとけっつって当たったら追加のっていう技ですね。うん、まあそれぐらいで、あ、これ玉消しであるっけ。あ、玉消しあるね。まあいつも通りか。で EX サイファーも、まあ、13と一緒で強パンからつながって相手が浮くサイファー、これダメージが結構ある。95か。うん、普通のは60。あ、結構じゃあダメージあるね。まあ、これで浮かせて、まあ、ユリアの特殊技、キャンセルがかかる特殊技はないので、強パン発動強パンとかになっちゃうんですけど、まあ小技からだったら、まあこうですね、発動して強パン EX サイファーで浮かせて追撃を決めるっていう、まあ結構発動も短いんですよね。ちょっと13がめちゃ長かったんで、 めっちゃでもないか、まあループコンボがあったんで結構コンボ長いイメージがあったんですけど、14の以来コンボ短いですね。まあまあこんなもんですね。でさっきのここでループするとまあ結構表の裏打ちみたいな感じだったな。うん、まあ今のは先方でいけるやつなんで、うん、めく、まあ、これもありだね。一応ね、手前で100機もまあありですけど、100機、うん、ユリ超100機でありですけど、まあ13よりちょっとその後がつながりにくいですね。な感じでちょっと早めに行かねと技が多いので時間がなくなる。で雷王剣、これがね各地でヘイトをため、集めている雷王剣ですけど、ちょっとね残りすぎなんだよね。弾がまず遅い。13の雷王剣も結構強かったと思うんですけど、あれよりちょっとね強すぎますね。ちょっとね弾が遅すぎるのと、なんだろうな、でかいのかな。飛ばれにくいのかな。13より13もっと簡単に飛ばれたんだよね。ちょっと弾道が横に飛んでるからかな。もうちょっと角度下なら飛ばれやすくなると思うんだけど、ちょっとね強いですねこれね。で強雷王剣がこれ、まあ強の方はそんな使わないけど、まあでも上りで使うのは結構強いですね。着地コーチが長いけど、うん。で EX はこれ13と一緒に、まあ、2発出る残空ですね。 V 取りですね。これやっぱ13よりね硬直が長いと思う、うん、これは13より弱くなってると思います。うん、まあライオンは遠距離でとりあえず巻くみたいな、弱ライオンをとりあえず巻くのが強いっす。これは出せるんだな。
数字は出ないのにな。はい。で、百裂ビンタ、駒投げ。これゲージため技ね。ダメージ110。110っていうのはどうなんだろうな、駒投げの中では。普通かな。確か、ゴアフェストが120ぐらいあったよね。絶滅ハリケーンが160ぐらいあったと思うんで、弱い方かな。まあ、弱い方かな。まあ、隙が少ないからね。全然隙がないんで。ベニマルコルダーがいくつなのかちょっと調べてないですけど。こんな感じでつながります。で、今日の方は移動投げ。これは強いんだよね、これもまた。近づいてから投げるまでが早い。これまた、まあ、それほど隙も長くはない。13の時はこれ最後の一段スパキャンできたんですけど、そういうのは今回はできないです。ただ投げるだけ。ただ投げて、あのね、一瞬待って大ジャンプが先飛びになるんですよね。最速はダメ、使っちゃう。一瞬待ち大ジャンプ早い。これ早いです。体感でちょっと走ってもいいぐらい。ちょっと強鬼焼きを仕込みます。出なかった。今のは下げれてない。下げれてない。こんな感じです。今台形で出てたと思うんで、ちょい待ち大ジャンプで下げ飛びには一応なります。はい。で、EX は13と一緒かな。打撃判定でガードができる。無敵タックル。ガード構築は超短いですね。ガーキャンブとは刺身か。さすがに当たるか。ただヒットガード硬直が全くないんで、なぜかこの技は、まあ、ガードしてからぶっ飛ばしてもできるもんなのかな、これ。ちょっと分かんないですけど。無理やり当たらない。大剣は一応入る。まあ、イオリみたいなリーチ長い技あれば反撃は一応できる。ガン待ちしてれば反撃はできるけど、まあ難しいですね。あの、EX ライオと EX ビンタが強いんで、まあ、生発動での立ち回りも結構強いですね。大将とかで。はい。で、宝翼ですね。いわゆるユリ百鬼衆ですね。まあ、昇竜系で飛んで、弱がこの軌道、強は横に飛ぶ。まあ、ついでに、あと EX はもっと横に飛ぶ。で、まあ、13と一緒なんですけど、PK&P2 つ同時押し。で、波動系の4種類があると。まず、ユリ鳥、なんつんだっけ、これ、百鬼豪人。百鬼豪将とかだっけ、忘れちゃったわ。まあ、大ジャンプ強パンのモーションが出ると。これは今回はあんま使わないのかな。ちょっと待って。当たんないんだよな、これが。当たんないね。当たらんな。浮かせてから当たらない技になった。これ使わないかな。めくり強かったりするのかな。いまいちだね。ここは主教パンつながるんで。ああ。ヒット硬直が長いっぽいね。
ないっしょ。使ってるの見たことないし、使わないっしょ、これ多分。で、K は、まあ、空中のこれと同じ、ユリ超合金が出るやつですね。こっからは、まあ、ほとんど繋がんないっす。ほとんど繋がんないっすね、これ。で、13の時はね、もう、強パンからこれが簡単にめくれる。めくれて、クソウザーループができたんですけど、今回ほとんどできないです。だいぶ弱くなりました、これは。なので、まあ、百鬼集をあんまり使われなくなったよね、今回のユリはね。で、ツバメ落とし。これ投げね。これは、今回も勝ちですね。これだけは。地上の相手にはほぼ当たらない技なんですけど、どこで使うかっていうと、何でも判定で浮いてる相手を掴む。空中投げのモーションね、なんだけど、今回空中投げないよね、そういえばね。なぜか空中投げ今回ないんですよね。まあ、これちょっと掴みにくくて、にくいか、今回は。あ、ちょっと投げ回りは狭いのかな。移動スピードが遅いのかもしれないな、これの。まあ、画面端とかで、こう掴む。まあ、象形、百鬼投げ。これね、まあ、13でもあった、おなじみのテクニックなんですけど。っていう。ただ、13の時より、距離結構離れるんですよね。俺、13の時はね、こっから鉄板のムーブがあったんですけど、俺がよくやってた、まあ、ちょっと、まあ、こう投げて、ゲージがなくなっちゃったわ。ちょっと、対処にするか。から、また EX なくなってたな。っていうのがあったんですけど、上り大ジャンプライオンで、こう、めくりつつ、画面端を脱出しつつ、また固めを継続するっていう、俺の鉄板のムーブがあったんですけどね、あれできなくなっちゃった。何になりましたね。距離離れすぎて。あと空中、EX ライオンが弱くなったっていうのがあってね。まあ今みたいな、壊しで落として掴むのがメインかな。あとはまあ、から強パン投げ、これ行くときは EX ゲージ多分残ってるんで、 EX 百鬼投げの方がダメージは高いですね。間違えた。こうですね。うん、これユリ使うならやっぱりね、あの同乗しボタン絶対使わないと失敗しまくると思いますね。サーティンの時は俺ユリで全然安定しないから同乗しボタンを導入したんで、今回ダッシュがな、なかなか安定しない。これね、シャガ強パンがいいと思います、ダッシュ強パンより。これね、こんな感じです。1ゲージコンボ、まあこれ1ゲージコンボ403で結構減るんですけど、まあやっぱりでもこれの方がその後がいい感じだと思いますんで、まあ体力ゲージ、相手の体力ゲージ見てやれると思ったら百鬼投げに切り替えるとかね、そういう感じですかね。一応雷王拳があるんですけど、これはおまけみたいなもんですね。百鬼系やろうとして化けるみたいな。今回あんま化けないか。これはありかな。見づらいね。全然見えないですね。うん。まあまあまあ。そういう奇襲はありかもしれない。時間が25分なんで。超サイファー。新調費の、てか、ユリだけなぜか
なぜか張飛が3つあるユリナを超財布は。これね、これ誰も使ってないですね。これ一応ダメージは高いんですよね。195マックス版が、これ自分が吹っ飛ぶパオの張飛みたいな、サイコボール2デラックスみたいなやつ。はい、まあコンボ用なのかな。超アッパーキャンセルつながる。これ空中ヒットするとかさ当たりするんだよね。なんかね、対空技かと思いきやかさ当たりするんで、そうでもない。めっちゃ引きつければ当たったかな。一応ヒットしてるなこれ。ああ、やっぱかさ当たりですね。マックス版ならかさ当たりしないはず。遅いな。ほらちょっと発生遅すぎて対空にならないですね。パナチ技かもしれない。で、飛炎砲脚、おなじみの、うん、これはまあ違う、まあおなじみコンボか。今回シャガコア強パン貢献があるんで、これでヒット確認してこっちに行くか。あとは、なんだろうな。こういうとこから入ったっけ？一応入るか。まあ、ブットは自体はリーチ短いんで、ちょっと、なかなか当たらんと思うけど。そういうところか。まあ、あとは、こういうのか。マックス版はね、相変わらず、最低保障がいい感じなので、コンボの趣味にはいいんじゃないですかね。ねえか、うん、まあそんなもんでちょっとパパッといきます。で、覇王昇降剣遅い、まあ、ユリの昇降剣は今日もそんなに速くないですね。まあそんな使わないだろうけど、まあ単発ダメージは悪くないのかな。砲脚184、これ195、190か、302、一緒か。補正の関係もあるけど一緒ね。まあでもそんな使わないっすね。そんな使わないっす。マックス版は303、うん、340、やっぱこれがダメージ高い。340、これも結構高いな。まあやっぱり飛炎砲脚だけかな、使うのは。正直コンボの締めに使いやすいし。何がいいんだろうな。こういって今日超アッパーの1段目の方がダメージが高いと思うんで、ちょっと走らないといけないから安定しないかな。まあまあそんな難しくないですね。うん、まあまあ基本はこれででしょう。で、クライマックスが超リュコランブ、超リュコランブ、ほらほらデヘペロですね。456、これ結構まあ性能はいい方じゃないですかね、クライマックスの中で。外すと使われる、まああんまし見る機会はないとは思うんだけど、使いやすい方なんで、まあコンボで使うとか。どこだろうな。4ゲージコンボだったら
こからいけるかな。こういう感じかな。無理やり狙うとしたら、うん、これでもとどめさせちゃうと最後のアッパーのところでフェードアウトして、でヘペロは見えないんですよね。ちょっとここ修正してほしいよね。ラルフは修正されたのに、ちょっとユリもそこでお願いしたいところですね。うん、というわけでもう30分超えた。ユリはちょっとあんま使ってないのでよくわからんのだけどとりあえずライオンを振って立ち回るのは強いが、ちょっとくっそつまらんのであんまりそれは俺やりたくないですね。まあ、眼前ですね。やっぱね、大ジャンプ飛び、あ、ジャンプ台系が超強いんで、これと投げて固めて投げ飛びって当たったら確認してみたいなことやって、うん、こんな感じで一気に終わらすんじゃないですかね。結構ゲージ依存な気がするな。ノーゲージコンボが安いんで、ノーゲージコンボなんか下手したらこんな感じなんで、あの頑張ってもこれ183でしょ。まあダメージはあんま期待しない方がいいね、ノーゲージコンボはね。これ13の時もそうだったんですけど、13の時ノーゲージコンボこれだったからマジで強パンビンタが一番減ったみたいな感じだったと思うんで、13は。まあそこは変わってないって感じですね。うん、まあビンタ後の状況いいんでね、あるだろうね。あの投げも強いし、あの置き攻めの回数を増やしていきましょうって感じだね。ダメージ持ってたらもう貢献固めして当たったの確認したらこう拾ったりとか、これちょっと難しいなけどな。ダメージ逃がしちゃうからあんまやんない方がいいかもしれないですね。これは今回は俺めっちゃやってたけど、固め続けた方がいいかもな。ビンタ混ぜて、林光景も強いしね。あの遠距離巨板強いしね。遠距離巨板超強いですこの技、忘れてたけど。あの一応ヒット確認砲脚はできるんですけど、まあ、状況確認で、でこれね、しゃがんでるとこに雑魚低いキャラは入らないんですけど、なんかようわからんですけど、あの一応ヒット硬直中には当たったりするんですけど、ね、コンボになったんだけど、なんかねコンボになってなくてもね当たるんだよねこれ。やられモーション、これ動けるようになってからもちょっと大きいままなんですかね。完全にモンスクラスと当たらないんだけど、コンボになってなくても当たり判定はまだ大きいんだよね。よくわかりませんけど、まあ暴れ潰しみたいな感じでバンバン振っても OK で、まあそこから発動も、発動入れ込みもまあありかな。強いっす、とりあえず強いです。はい、ちょっと時間がないので今日はこれで終わりますか。はい、なかなかなんかね、あのキャラの投票ね、だいぶ前から上位にチョイがいるんだけどね、なんか次チョイかなって思った頃ぐらいから投票がピッタッと止まってね、もうずっと 5回分ぐらい飛ばされてるみたいなね状況なんですけど、一応俺はちょいだいぶ練習してますんで、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。失礼します。